ただいま。今さっき帰ってきた。本当にバディッツさん、あなたありがとう。みゃんこ先生、星花火、あやとくんお疲れ、ありがとう。今さっき帰ってきた。ぼやっきーさん、ありがとう。虫眼鏡、ありがとう。りゅうちゃん、だるまありがとう。くにちゃん、ハートありがとう。今さっき帰ってきた。だからほんと帰ってすぐ始めた。くにちゃん、ハートありがとう。ほんと帰ってすぐに始めた。お役目ありがとう。今ね、メール送ったよ。どんなお役目だったよってさっき。だからそろそろ届くんじゃないかな。ほぼ12時間お外。本当だ、もう12時間稼働してるなんて。でも行きも帰りも、まあ移動1時間ぐらいだったんですけど、すやすや寝ました。遠い惑星さん、ありがとう。魔女の帽子、ふくちゃん、星花火、きょうさん、お疲れ、ありがとう。しろにじぴんさん、星花火、ありがとう。お楽しみに。もう疲れちゃった。もう今日は早く寝ようと思う。あったかくできた。トモさん、ハートありがとう。え、本当に息しなっていうか、朝寒くて大丈夫かって思ってたけど大丈夫。トモさん、ハート。アリさん、お疲れって、ありがとう。ジョアパングさん、ハートありがとう。寝転んでもええんやで。ええんか。見て、これと一緒に写真撮ってメールで送ろう。今日はまあもう解禁してるんですけど、どういうあれ、そう、それでももう今日のオフショットぐらいしか自撮りをしていなかったので、ちょっとこの写真を載せよう。あ、届いたんじゃない今メール。これ飲んでる。にゃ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 。ひかるさん、星花火ありがとう。令和の土方さん、ハートありがとう。福ちゃんち、お役目お疲れ様でしたって、虫眼鏡ありがとう。なべさん、だるまありがとう。ひなとトラさん、お疲れありがとう。あー、確かに STU のお話し会受付はまだですね。いただきます。うまっ。ひなとトラさん、お疲れ。みきやくん、虫眼鏡、バケハくん、ハート、ありがとう。キャズさん、サクリン、ハマヤさん、ハート。ナベさん、だるま。イムさん、かわいい。ビーズさん、ケンちゃん、フクちゃん、かわいい。かわいい、嬉しい、ありがとう。ケンちゃん、虫眼鏡、キヨニー、花束、慎太郎さん、星花火、ミキヤくん、ハート、ありがとう。ありがとう。そう、やだー。今日お仕事した、もともと何、もともと一緒にお仕事をしていた方が急遽なんかさようならになったんですけど、今日また再会できてめちゃめちゃ嬉しかったんです。母さん、かわいい、ありがとう。んで、それであのめちゃ今そう、それがさようならになるって思ってたから連絡先交換してて、今
今日一緒にお仕事できて嬉しかったって連絡が来て、嬉しかった、また会いたいから、会いたい、会おうねって言ってる。今日めっちゃお世話になったし、もうこのスタッフさんはね本当に可愛いし優しいんです。ただちーさんもお疲れってありがとう、めっちゃ嬉しい出来事でしょ。そうなの、カノンさんおじゃなびありがとう、カノンさんありがとう、ゆきまるさん、ゆうじさん、ゆうゆうゆうさん、はーさん可愛い、ありがとう。今日はもうちょっとおねむちゃんだから早めに配信終わってもいい？めちゃめちゃ、あ、お役目頑張って、頑張ってね、見てくれ、ちょっとだけでも見てくれてありがとう。カメラマンは誰でしたか？あ、でも初めてお世話になる方だったよ、めっちゃ面白かった。キヨニンお疲れってありがとう、よ、優しい。今日はあのその撮影で靴履いてたんですけど、そう、あの靴ずれ痛い。ゆきまるさんハート、早めに寝る。日向坂さんいいね、ありがとう。え、そうなの？朝寝てた？眠いよね朝って。初見さんヤッホー、頑張って頑張って。そしてアムトンさん星花火、小型ペンギンさんお疲れってありがとう。テイカーさん虫眼鏡ありがとう。おニューの靴、そう、やっぱ新品の靴を撮影では履かせてもらえるじゃない。それがねちょっと痛かった。うん、カメラマンさんにそんな2人ともいいねって言ってもらえてたよ、気がするよ。ミキヤくん、アリさん、キャスさん、生ハゲさん、カニグラタンさん、ありがとう、ハート、嬉しいです。朝配信の後すぐにどねした。じゃあ私もうサブーサブーって思いながら行って、サブーサブーって思いながら、お役目してた。コンコン、なるほど、ありがとう。そう、でもなんか今日痛感したのは、写真撮られることで、マジで私姿勢が悪い、マジで姿勢が悪いから正そうって思った。カラスさん、モビさん、明石の金じいさん、ありがとう。じゃじゃん、白桃ミルク数量限定、いつもいちごミルクがそう売ってあるんですけど、今回白桃ミルク。猫背だし、めっちゃ上半身デブ、マジ、なんか遠目から自分のこと見ててマジでデブ、自分無理って思ったから、工藤理子、明日からダイエットします。それはむふみ十字、じいじありがとう。マシャさん、マシャナビ、マシャさんハートありがとう。マジでデブだし、マジで首短いし、マジでなんか猫背だし、マジで巻き肩だし、マジでデブって思ったから、マジでダイエットする。もうね、コバさん音符ありがとう、優しいんだけど、そんなことないとか言ってくれて。そら豆さんハートありがとう。ひろちさん虫眼鏡ありがとう。今日からはちょっと違う、ちょっとこの後ちょっと食べたい。この後ちょっと、最後に何食べよう。あ、もう食べちゃったグミ。うん、姿勢直していくし、筋トレもする、筋トレもする、今のままがいい、優しい。いさおちゃんと、チェコさん星花火ありがとう。マジでちょっと最後の晩餐、私絶対オムライス食べるって決めてて。ひろっちさん虫眼鏡ありがとう。マジオムライス食べたい。確かに体調はね気をつけます。私的にスタイル、え、今日一緒にソラハさんと撮影してたんですけど、ソラハさんはマジで細いから、もうね公開処刑だった、ずっと本当に私デブの私がずっと隣にいて申し訳なかった。そう、ソちゃんと、それは真冬美さんバラありがとう。そうだからマジでデブ、私マジデブだから、チビだしデブだから。自分にボロクソ言う。
確かに配信のカメラ位置をもう少し高くしたら姿勢高くなるよね。確かにツアー期間いっぱい動けるからマジ大切にする。もうこれで配信するっけ。見上げとる。マジで今日からちょっとこれで行かせてもらって。マジでソラハさん細すぎたから、私マジでそういうオフショットとか見てたら、え、私こんなに腹出てんのみたいな。こんなになんかニット今日着てたんですけどちょっとピチッとしてて、なんかすごい首短いしみたいな、姿勢悪いし、なんか、ま、脇が。トッシーさん虫眼鏡ありがとう。だからちょっと今日からちょっとダイエットする。マジ痛感した。ありがとう、好きって言ってくれて。え、やろ、館内デビルの時も猫背だなって私思って、そう、あ、ママに言われたんですけども、私は怖くて見れなくって実は。え、可愛いよねこのロンティ。そう、マジ怖くて見れなくって。ふさださん本当ありがとう。なんならもうこんぐらいの姿勢でいいよ。ニート T シャツです。ニートお願いします。厳しくダイエットサポートしてね。猫背直せばいけるかな。マジ何か言ったでしょ。マジで言ってる。もう胸張って生きるけ。ともさんハートありがとう。コウジさんハートありがとう。犬背でいけるわ。優しいね、太ってるわけじゃないって。でもちょっとなんかシングル発売とかその滝野さんの卒業コンサートまでにちょっと自分に厳しくいけるように頑張ります。みきやくんハート、おかかごはんさん、星花火ありがとう。なんならもうそっとる。たかけいさん星花火。こっちに食べ物が届くようにギフト投げてるのに。だっていやもう優しい。たかけいさん虫眼鏡ありがとう。さらやまふうみさんも千万両ありがとう。マジ一緒に消費しようやん。背中伸ばせ駆動、間違いない。ほら反り腰でいく。壁はね冷たい。やばいやばい、40人前、たこ焼き40人前が。鼻の穴見せてごめんね。たこ焼き40人前が届く。あやとくんファイトありがとう。優しい。え、1400回目の訪問は強い。マジでちょっと姿勢正すわ。大臣さん星花火、フグズズのサンダルもありがとう。わあ、297日連続配信ありがとうございます。運動するわ。鍋所長虫眼鏡ありがとう。
座り方な自分もなんか。イムさんハートありがとう。コンコンいいねありがとう。でも私もジムは、え、クナイデビル100点満点のお仕事だと思うで、マジ100点満点いいと、優しいねみんなありがとう、目指すね。コバさんハートありがとう。背筋腹筋マジ大事。夕飯食べるよ。運動来月からって今月始まったばっかなのに。そうジムはねもう今月末で大会なんですよ。でも結構行けないから自宅で筋トレしよう。土駒さん GG ありがとう。ウクスツヌさんありがとう。ダルマそう整体行って姿勢改善させてもらおう。そうね筋トレ配信が増えるということで。翔さんハートありがとう。生誕祭ですか由美子姉さんの。筋トレ配信しかと言いながら、浦部さんかわいいありがとう、うん、生誕祭お疲れ様でした。 N ツエブさん星花火ありがとう。メール送るわ。もうスマホのこの位置で見るけ。あ、うあでも私サラダ好きなの実は。アリさんうまーってありがとう。水分大事。異様者サポーター、こうやってするってこと必要だわ私。もうほらほらどう、もうめっちゃ胸開いてんでしょ。マリーズさんハートありがとう。チェキ会嬉しい、ありがとう、よろしくね。タラリンさんヒロちゃんありがとうございます。あー生誕祭お疲れ様でした。いけ、ミキヤくんハートありがとう。ええ姿勢やろ、頭落として。もう5通目早くない？5通目だ。ウアンさん、ユウジさん、エヌツエフさん、ありがとう。みんな肩甲骨も回して。楽しい、お疲れってありがとう、ひろちゃん、ヘルちゃんさん、ありがとう。AI アナウンサーって言われてる。お役目の合間のメール好きだった？嬉しい。わーい、ヘルちゃんさん、お疲れってありがとう。確かに、もうゲーミングチェアで配信する。ツッピーさん、お疲れってありがとう。イッシーさん虫眼鏡ありがとう。
ユージハートありがとうございます。私の配信感は確かに弱まるよね絶対。寝転び写真良かった。イッシーさん虫眼鏡ありがとう、ありがとうござる。便利なソファーの裏が使え、確かにソファーがダメなのかな。ぶら下がり美容か、ボム楽しみにしてて。わー、バリーさん怪盗にゃんこありがとう。すぐ消えてった確かにゴロゴロできなくなるのは寂しい。だって今日音楽がね配信中に、あ、撮影中に流れてて、とってもいい夜な夜なんてきらめきとよめきが踊ろうみたいな、こういう音楽が流れてて、今月ってあと何日しかないんですか。9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23。今ちょっと業務連絡してます。今で LINE 返してるの。今日お役目一緒にしてくれた、してくれた。んぽちゃむってわかります？かわいそうにって方。23日、頑張ろう。んぽちゃぶ、んぽちゃむっていうキャラクターの音声付き、音声付きのスタンプが届いた。やばい、姿勢悪い。あ、腰にクッション、なるほどね。あ、チャムリすぎ。
腰にクッションってこのためにあるん。チャモリすぎ。やっほー小人さん、音符とりあえずさん、星花火、ゆうじさん、ハートありがとう。23日、あと80日ちょっとで今年終わるってやばくない？確かにこれまだ20日以上はあるんだね。安心した。 NCF さんありがとう。虫眼鏡コンコンありがとう。確かにバランスボールから配信もしてました。でも続かなかった。コンコンありがとう。この怪盗にゃんこ、コンコンミラボーもありがとうござる。ミキヤくんハート、ルンルンさんだるま、アリさん星花火、ズクナシさん星花火、ヤサさんハートありがとう。キャムリすぎ、チャムリすぎ、キャバリすぎ、キャバリよ。髪好き、おパンチウサギ、そう、んぽちゃむ、おっとっとさん、コンコン星花火、放置、今日は羊羹の日、食べたい。スタッフさん食べてた、あの芋羊羹。放置ありがとう。氷も虫眼鏡も星花火も、あ、よい。おへそさん、え、クッションっていいね。おへそさん結婚してにゃ。バランスボール、首下がりすぎ、首下がりすぎ、はい。羊羹かわいい、ありがとう。白黒さん星花火ありがとう。充実した期間になるように頑張るわ。あっちゅうまか。はじもっちゃんありがとう。怪盗にゃん、怪盗にゃんにゃん、今日はあのメイクさんの下地とコンシーラーとパウダーで すごい良かった。はしもっちゃんちありがとう。怪盗にゃんこ、どこのか聞こう、どこのでしたっけ。しんいちさんハートありがとう。みきやくんもハートありがとう。毎回なんかメイクさんのあの良かったやつを作らせてもらってる。ボムはおかんようと読むようを買えばいいでしょうか。そうですそうです、そう、柔らかい、そう、ちょっと薄めがいいねってなってちょっと薄めになりました。ビロコーさんハートありがとう。ツッピーさんいいねありがとう。ね、わかる、プロの使ってるものってめっちゃ信用できる。わかる、今日なんかメイク少ないので持っていこうって言ったけど結局なんか自分でメイクしていいことになって、だからちょっと持ってっててよかったと思った。スッピーさんいいねありがとう。小人さんなるほどありがとう。宇佐田さんもなるほどありがとう。マサヤさんもハートありがとう。なんか私以前使ってたコンシーラーが 1N っていうね、一番明るい、あ、一番明るいねコンシーラー使ってたんですけど、メイクさんも言う通り黄色いなってずっと思ってて、でも今回メイクさんが 0N っていう新しいコンシーラーを使わせてくださって、それはすごいあの黄身が少なかったからよかった。ミキヤくんなるほどありがとう。ユウキハートありがとう。編集から、編集、え、不況用にもっといるよ、やばい。確かに保存用、見る用、不況用、さらに明るめ。私イエベだと思う。私さ朝さこっちだけ爪磨いたじゃん。こっち爪磨かずに行ってさ、ヤッシーさんハートありがとう。マイナス 1N マジ消えるでしょ、絶対。おもろい、不況用はまあなんだろう、一番近しい友達用、家族用、え、一番近しい家族に一つ、お仕事先の方に一つ、
族に一つ。アンケートぜひマジで応募していただけたら嬉しいです。誰のグラビアが見たいですかみたいな。工藤莉子ちゃんです。ありがとう。パピョンさん、ヤシーさん、私行きつけの本屋さんあるのいいね。直視できない、なんでやねん。とあのアンケートとか答えたら多分ですがあなたの元にプレゼント届くんじゃないですかね。ひろちさん、こばさん、ありがとう。うまく綺麗になってるかは分かりません。もうさ、こっちじゃなくこっち動かしてるから、指動かしてるから。パピョンさん、こばさん、ズーです。職場の分かりやすいところに置いとく、おもろい。初ボム、え、嬉しい。私も初ボムです。鍋さん、ハートありがとう。何、雑誌系のアンケートはうんれないと聞く。何れない。なべさん、ひろちさん、ありがとう。え、昔買ってたの、なんでだろう。ボム12月号です。11月9日発売のボムです。侮れないか、難しい言葉。侮れないんだ。え、本当に夢が叶うことあるのかな。ひろちさん、虫眼鏡。シーメンさんも虫眼鏡、ありがとう。え、亀子写真ありがとうございます。おお、りょちゃん結婚して、結婚、あ、私のメール届いたんじゃない。まゆめさん、虫、あ、だるま、ありがとう。BLT アンケート、私の名前書いて嬉しい。書いてくれたんだね、嬉しい。え、私もほんとグラビアいっぱい挑戦したいから、筋トレ、え、ちょっと姿勢正すし、猫背巻き肩直すし、頑張る。ね、なんかいろんな風にみんなに見てもらえて嬉しい。おお、ちょっとは。シックスパック作るしか。ひろちさん、ありがとう。11月9日発売の12月号です。11月もさ、いろんな嬉しいことをお知らせできるの嬉しいな。ねえねえ、これもらったんだけどどうなってるんだろう。東京リッチベイク、え、食べよう。ダイエット。そうね。え、クッキー嬉しい。サクリン、ハートありがとう。私このサクサクのクッキー大好き。まあまあ、美味しいものはね、ゼロキロカロリー。丸いものとか。丸いものはね、ゼロキロカロリーです。やすくん、星花火ありがとう。待って、作品ありがとうね。今日のトレーナー正解でした。うん、寒くないし暑くない。ぼうゆうさん、お疲れ様です。虫眼鏡ありがとう。作品、星花火ありがとう。マテヨンさん、作品、わらび餅さん、ありがとう。うまっ。そうだ、別台に入る。うん、と、おいしい。うん、うまっ。
とう。見てくれてありがとう。今日の洋服は撮影の時は足が出てたのでちょっと寒かった。ブランケットはマジで快眠できました。安眠できた。うまい。こういうサクサクなクッキー大好き。めっちゃ快眠。なんかふわふわとかじゃなく、なんか布団みたいな生地だったので、すごいもう包み込まれて眠れた。フォーユーさん、うん、なんでなんで、ハートありがとう。え、美味しかった。え、水分奪う系最高。ヒンさんに優しくよ。私のヒンさんよ。うまし。うまはぎ。うん。今日は頑張った。すいません。え、すごい、たまたま東京戻って。館内デビル見てくれてありがとう。みやさぶさん虫眼鏡ありがとう。いい意味ならいいんだけど。こっちか。録画してたセットジャルも私に。私やん、めっちゃ私やん。嬉しい。あと昨日の夜さ、あのリュック洗いました。でお家帰ってきたら、あのそう乾いてて、そう室内乾燥をやったんですけど、あの浴室乾燥、リュック乾いてて多分綺麗になってる。カフェラテ落ちた。ひろっちさん、星花火、あ虫、レインボースターありがとう。やばい、地域が地獄に見えてきた。もう私疲れてんのかな。録画できる地獄みたいな、羨ましいみたいな。リュック洗った。そう、知人なりは多分してない。あ、チリパまだ聞いてない。聞いてね、まだ聞けるらしい。モーさん、星花火ありがとう。うん、あ、一番最後が出番なんだね。ありがとう。まだ私自分のその猫背に、あの恐怖で、母にも言われたし、そう母にも言われたし、ファンの皆さんにも言われたから、だからちょっと怖くて見れてない。アッキーさん、星花火ありがとう。ひろっちさん、ハートありがとう。そう、モーさん、星花火ありがとう。忘れ、寝落ちしちゃったの。 TVer あるよ。そう、冷えピタ貼って寝てた。そう、え、ごめんなさい。そう、私の一軍リュックだったから、真っ白なリュックなんですけど、一軍リュックだったから本当にやばってなったんですけど、なんとか生き返ってくれました。アッキーさんありがとうね。デビルで寝てるところがあって、ヒバ見て、やばいね猫で。ひろっちさん、ハート。ルニさん、虫眼鏡ありがとう。寝落ちしたとこ再現しても、こんな夢見てた、夢見てたって起きる。そう、
真。そう、私も一軍ルックだったからさ。え、ね、今日のさ、メイクさんにさ、今聞いてみた、今日お借りしたやつってどんなやつですか。ひろちさんハートありがとう。そうなん、いやショールームってマジ日常の一部です。表情も良かったですか。手入れてなかった。そうだよね、きっと大昔ですもん。嬉しいよ出会ってくれて。ひろちさんハートありがとうね。ルニさんの締め読んだからありがとうございます。確かに七つのイベント、そういった誰たち用のイベントについて書いてたので、本当大昔そう、夢見てた。起きる、私もちゃんと見る。自分の猫背と向き合います。自分の猫背とちゃんと向き合います。マジどうしたら猫背治るんだろう。はい、どうしたら治るんだろう。腹も出とるし。うん、翔さんもたやんさんありがとう。確かにあれ見てきてくれる人増えたら嬉しいよね。子役出ました。でも体重はほんと早く、もう測れてないですね。翔さんサクリンありがとう。でももう明日から結構動き始めるんかな、ちょっとだけ動き始めるんかな。まだそんな、あとは舞台散る君うららと舞い上がりのねビジュアル撮影もちょっとそろそろあると思うし、ちょっと役作りでね、やっぱりちょっと痩せよう。作り、レイさんハートありがとう。スマホとリンクしてる体重計なんですけど、私でもそれでも、差し入れとかないと思う。いっぱい動こう。サクリンタコありがとう。ヤスカレゾーさんありがとう。レインボースターに虫眼鏡。私ってさ、何時に配信始めたっけ。18時49分だ。じゃあ、それ、応援ビジュアルあったらみんなゲットしてくれる。あ、もうね結構高い位置にいます。そう、このジェリーさん、あら、ありがとう。目標決める。目標はやっぱり腹筋を引き締めることかな。腹筋つける。あ、もうねスマホね目の前だったらこうなるんですよ。もうめっちゃ見上げるようにやってます。なのでご安心ください。今までは結構目の前にしてて、それを見るために猫背になってたけど、今はもう見上げるようにしています。見上げるようにしています。毎日星花火ありがとう。メイクさんから連絡来たんだよ。UV のメイクアップベースお借りしたんですけど、めっちゃよくって
へえ。あ、化粧水とかもすごいなんか良さげな、うん、ところですね。え、めっちゃ教えてくれてる。うわ、めっちゃチョコでよかった。うん、ツーデスさん、ユージさん、シンクロワッサンさん、トモさん、ありがとうね。カラさん、星花火ありがとう。毎日も星花火ありがとう。ゲットしたね、嬉しい。ザクリン、だるま、ズーデスさん、ユージさん、シンクロワッサン、トモさん、シンクロワッサンさんなのにシンクロワッサン。カラさん、あ、ちなみに今日の現場は本当いい人ばっかりでした。あ、今朝は今朝のその集合場所向かうまではオーディブルで断捨離について聞きながら断捨離について聞きながら来たので、そうだからちょっと断捨離もね、どうして物がたまるか、どうしてそう物がたまるかなんかとか、どうしてなんか物があふれるかとか、そういう原因を突き止めるといいらしいです。ユージさん、ズーデスさん、サクリン、ミキャク、京極、ヤグモさん、ありがとう。バリーさん、なるほどって、ありがとう。確かに焼肉食べるから、まあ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 、ユージさん、そういうチートで大事。ユージさん、ハートありがとう。そう、現場の雰囲気がさ、いいとすっごいやりやすい。捨てないからだよ。草まずヒップさん、ありがとう。なんか例えばいつかこれ着るかもとか、いつかこれ使うかも、いつかこれやるかもっていうものは全部なんかなんちゃらガラクタみたいな、お望みガラクタみたいな。そう、なんかガラクタなんだって。だからそういうのはもう捨てなさい。サクリン、ハートありがとう。ありがとうね。ときめくか、あ、出た、ときめくかときめかないかも大事よね。コンコン、星花火ありがとう。確かにお洋服はいいか、アイドルだもんね。サクリン、ハートありがとう。でも汚れたジャージとレッスン着は本当にちょっと捨てました。めちゃもうダラダラボロンボロンみたいなやつを着てたんですけど、わかる。1年使わなかったものとか、季節なのにその季節の間使わなかったものは捨てました。コンコン、星花火、ゆっぽさんも星花火ありがとう。確かにときめくかは確かにめっちゃ大事よね。あとなんだろうな、そう、いつか着るかもって思って、そう、一目惚れした服とか、ちょっと衝動買いに近いじゃないですか。でいつか着るかもって思って持ってたけど、結局着なかったやつもちょっとごめんなさいした。ここでオークションかけたらマジ最近でみんな買ってくれそうだから怖いからやめる。お利口さんにとってお宝あった。そんな、え、メンバー決まったの？ワイのマミーやばい。え、メンバー
バー決まったの私多分出ないよ。山口県の凱旋は多分ボムには出ますよ。ユージさん、フォーユーさん、ハートありがとう。2年間目安大事。メンバーまだじゃない、あ、うん、そうだよね、メンバーまだだよね。ちょっと私はそれについてすごいいつもドキドキしていて、で出れないんだろうな、でも出られたら嬉しいな。シエスタさん、バラありがとう。多分そうだよ、見てみる。まだね、告知とか何にもされてないし、メンバーにも共有されてないのでね。うーっね、あーさん、星花火ありがとう。私出るか出ないか分かりませんが、でもそうだね、山口県で花だれ公園やマイカ、そうあれか、確かにそれって 何日だったっけ。ね、昼のマイカーだけでも私山口やし出たい。あーさん、のりみおさん、ありがとうございます。フォーユーさんもありがとう。10月28、小町、多分だけどこういう時早め、案件かっこ仮、さあこれが公演になるか、はたまた違う別の案件か。お願い神様、私をどっちか出させてください。ハートありがとう。ちなみにね、これはね、いけるあれなんですよ。そう、どういけるかといったら、なんとですね、私ほのたんさんのポジション踊れます。実を言うと一回もうそれで公演出てます。草間ジップさん、ハートありがとう。で今ほのたんさんのポジションをやって、あのね、私とパシェちゃんって元はアンダーで、私は由美子さんのアンダーで、パシェちゃんはココアさんのアンダーなんですよ。で今どちら滝野さんも小川さんも出るってなったら私たちないでしょ。で田中美穂さんがいたんですね。田中美穂さん、田中美穂さんのアンダーは誰もいなくて、で田中美穂さんが卒業するってなって、あのノアピが入ったんですけど、なんとなんか一時期なんかポジション総入れ替えみたいな、もうすごい怖いオーディションみたいなことが起きて、私がねもう出させてもらえないみたいな状況だったんですね。まあそれはなんかだと考えたら、えマネージャーさんの大嘘つきやないかって感じなんですけど、温かい金曜日さん、帽子ありがとう。それで私がその時ちょうど私がお役目があったからってだけで、でそれで滝野さんもあのお役目があるから、スケジュールが合わないからってポジションが空いちゃう、じゃあどうなるってなった時に、なぜか私のポジションを田中の美穂さんが覚えて、で田中の美穂さんが覚えたら次はそのポジションに入る人がいない、はい、尾崎のセリカさんが田中の美穂さんのポジションを覚えてってなったんですよ。なので田中の美穂さんのポジションはあのパジェちゃんも踊れると、でそれで私はあのほのたんさんが卒業された後で、そして私がもうその頃は本当にそのポジション総入れ替えのオーディションみたいな話になってて、オーディションじゃないけどね、ポジション総入れ替えみたいな感じで、私はもう一生公演出れないってことになってたんですよ。怖っ。サトシさん、ハートありがとう。でそれでほのたんさんが卒業した後、私のポジションはリコチにやってほしいって言ってくださって、でそれで
ほのたんさんのポジションに入って由美子さん、ココアさん、そらはさんで、あれでも出られます、出られます、青きぽさんで、パジェちゃん私って結構いけます、あのちゃんとポジション大丈夫です。そうバリーさん、なるほどって、ありがとう、ありがとうございます。フルルンさん、ありがとう。だるま、でもその一生出れないってマジでもう私もう死を覚悟したんですね。相川公演一生出られないんですかみたいな、そんな感じになってマジ辛かったんですけど、結局なんかずっと出させていただいてます。そうでもやっぱり由美子姉さんがスケジュール的にもう会うってなった時はやっぱり私はねアンダーなので出ないんですけど、でも一応頑張れば出られるよという話です。小人さん、なるほどって、草間ジームさんもなるほど、サクリンもなるほど、シーメンさんもなるほど、ありがとう、優しい。そうもうこれはもう辛すぎて説明できる、本当に。だから本当そう地元だし、もうどうにかこうにか出してください。どうにかこう、でも本当にね辛かった、その頃本当にポジション総入れ替えでもう私一生出られないみたいな感じになってたからみたいな感じで、もう一生なんかでマジもう今日の公演でまためっちゃ懐かしい、今日の公演でなんかこれから公演どっちが出るか決めるみたいな、マジ読んでた。山さんなるほど、ありがとうございます。でも結局ずっと出してもらえるっていう、でもあの頃がなかったら私も火がつかなかったし、あの今より全然うまくダンス上手くなってないと思う。あれがあったおかげでマジ死ぬほど頑張れたけど、やばいよね本当に、過酷すぎるよね過酷すぎない、やばいね、超かわいそうだった、もう落とされてたんですってた感じだった、本当にやばかった、がむしゃらでした。でも本当ありがとうございますって感じ、本当怖かったんだから私。若葉さん星花火ありがとう。そしたらちょっと自主練頑張らないとね、トルルルル、これの自主練やばい、結局バネにってやつです。あでも私がまた新しくポジション覚えることもあるよね、今やってるポジションがあるってことで、私がアゲハチョアゲハチョアゲハチョウォーウォーウォー、ちょっとやばいよ、私にはちょっとこれ難しいかも、好きじゃなく今え、でもそれはなあピがかわいそうだしなあって、あやんのよあやん、ずっとずっと、やばい姿勢悪くなってきてる、ありがとう草むずヒップさん、ファイトありがとう。もしね私が出るってなったらもう全力で告知するのでよろしくお願いしますキャーね、やばいやばい、姿勢が元に戻ってるって言われてる、話だわ、懐かしい痛みだわ、ずっと前に忘れていた、でもあなたを見た時時間だけ後戻りしたの。バリーさんミラボーありがとう。ミラボー、矢野はじめまして、工藤理子ですマジやばい、私があの初恋をこんにちは披露するときに、あ、草むずヒップさん、サクリン、ボーユーさん、シーメンさん、ホワイト、アチゴガチ、ハーさん、ボーユーさん、ありがとう、大好きじゃん私の
昭和歌謡バーバブさん、ホワイトアチゴガチ、フリマルバカさん、ありがとう。そう、初恋よこんにちはで、レッスン中なんですけど、曲中に初めまして矢野ほのかですとか言うんですよ。それにめっちゃ集中しちゃってて、私も初めまして工藤理子ですって言わないといけないんですけど、ほのたんさんのその初めまして矢野ほのかですっていう、この矢野ほのかっていう響きがずっと頭にあって、声をはい初めまして工藤理子ですって言おうとしたら、矢野初めましてって言っちゃって、ええみたいなちょっと間違えちゃったのちょっとどういうことって感じなんだけど、ズーデスさんハートありがとう、矢野初めましてって何ってちょっとそう引っ張られちゃった。レイさんハートありがとう、コンコンいいねありがとう、ズーデスさんハートありがとう。本当に私もこの話大好き、矢野初めまして。あ、アレルギーのお薬飲んどこう。そう、やばいよね。ヤマさんありがとう、だれすぎる本当に。アレルギー、ブタクサ花粉で喉が痛い気がするんですよね。これ飲んだらね安定した。小人さんなるほどって、ありがとう、つかみがうまいぞやばら。そう、矢野初めましてはやばい、普通に大先輩のこと矢野呼びしてるからね矢野初めましてだよ、ほのたんさんって呼んでるのに、その時はもう矢野ほのかっていう響きがもうずっと頭から離れる。矢野初めまして工藤理子ですって言っちゃった、本当に面白いなあ、面白かった。そろそろ8時になりますね、私もそろそろ終わろうかな。アレルギーの薬、アレルギーは多分眠くならない、これから私はちょっと早め就寝を目指すしかない。明日はお役目は ありません。え、ないよね。もうさ、今日お役目一緒だったさ、嬉しい褒め言葉くれたから頑張るんだけど、ごめんなさい、急にめっちゃさ、ないよねって言われた。そう、ちょっと飲んだら極めよう、頑張っちゃうんだから。そう、スタッフさんがめっちゃ私のモチベが上がるような言葉をくれたから頑張る。三八さんありがとう、お帽子、コバさん音符、ドレミオさんいいねいいね、サクリンペンライト、キューさん虫眼鏡ありがとう。狙ってないから面白いんだよね、確かに。私マジ狙ってない時が一番面白いと。三八さんなべなべ所長ありがとう、シエスタさんもありがとう、サクリンもありがとう。ごめんごめん、イヤホン勢ごめんなさい、急にちょっとやる気が出ちゃいました。寝れる時寝ようね。お、いらっしゃい。明日も午後配信くらいかな。明日はちょっと昨日の続きをやりたいなと思います、この選抜タワーのお礼で、合間合間にちょっと頑張ってタワーの、今までもいただいたタワーのお礼も書いていくので待っててください。草間津ヒップさん、アンデューさん、ひろっちさんありがとう。セカンド写真集やばやばいじゃん。え、マジでさ、 STU48 で本当に新たな道を開いてくださってすごいよね。セカンド写真集が1月11日、じゃあ1月11日までいてくださるのかな。翔さんハートありがとう、マジお願いしますすぎる、一に愛されてる女なんだね。うわー素敵だわ、お願いすぎるんご。
じゃあ、え、本当お願いしたい。るちゃん、ひろちさん、しょうさん、ありがとう。本当1と1と1、1まみれだ。やっぱ1な女です。おお、フリマルバカさん、ハートありがとう。そうなんだ。じゃあ私もそろそろ配信を終わりますかね。え、先日撮影、もう撮影されたんだ。疲れ様や。だってなんかもう美女いいなってずっと思ってたもん。フリマルバカさん、ひろちさん、ハートありがとう。すごいね。悲しい。また会えるよ明日。今来たの。ありがとう、ありがとうね、来てくれて。ひろちさん、ハートありがとう。本当に重大発表あり、あってほしい。本当にようくん、よしさん、ありがとう。また会おうね。おととさんもありがとう、ハート。じゃあ壇上の方お呼びいたします。39位から遠い惑星さん、なべさん、ヤッシーさん、ウッポさん、ウアンさん、コウジさん、ナマハゲ49さん、チェコさん、シルニジピンさん、ボヤッキーさん、ウスダさん、イムさん、ヒロちゃん、ミキアくん、ホーチ、今日は洋館の日、おー、わらびもちさん、わたやんさん、サンパチさん、ツッピーさん、アーさん、タカケイさん、アヤトくん、温かい金曜日さん、トリミオさん、ホーユーさん、土駒さん、なべなべ所長、シーメンスさん、クソマツヒップさん、ヒロッチさん、小人さん、はしもっちゃんち、サクリン、そして本日の秋元先生枠は浦部先生です。ありがとうございます。いざおち N2F さん、ありがとうございました。そして本日のメルヘンチェンジ第3位はヤスくんでした。ヤスくん、ありがとう。ヤスくん、犬犬。第2位はコンコンでした。コンコン、ありがとう。コンコン、そして第1位はマリーさんでした。マリーさん、ありがとう、ありがとう。え、これなんだっけ、ペネロペじゃない、ペネロペだっけ、ペネロペだよね、ペネロペ、え、ペネロペだよね、このクマ、テディベア。配信お疲れ様でした。で、ありがとう、マリーさん、お疲れ、ありがとう。みんな私の配信見てくれてありがとう。ヤシさん、かわいい、ありがとう。アイルトン、佐藤さん、ハートありがとう。今めっちゃ寒い、窓開けてると。ひろちさん、やまさん、ありがとう。みきゃくんも、でも写真集出すのは夢なので頑張ります。ズーデさん、お疲れって、ありがとう。成田のしんちも、休みの日はゆっくり、ありがとう。ハート、ありがとう。小人さん、お疲れって、ありがとう。じゃあ今日も、え、良いお年を、え、年越すの今から。小人さん、お疲れ。さくりん、かわいい、ありがとう。じゃあ今日も健やかに眠りましょう。それではいきますよ、せーの、えいえい、おーやすちー。おやすちー、健やかにー、みんなおやすちなさい。言ってればね、叶うと思って、私も 願います。早く寝ようね、みんな。ありがとう、えいえい、おやすちー。また明日ね。じゃあね、またメール送ります。あと2通だ。